はいどうもこんにちは、スプーキーモトチャンネルです。前回 GN125 のフロント周りにジェベル200のフロント周りを加工して取り付けたんですけど、今回はねそのサイズ感に合わせてリアをやっていこうと思います。今のままだとスイングアームがねちょっと短くてバランスが悪いんで、ロンスイ加工するのと、あとは他車種のリアホイールを使ってスポークホイール化していきます。それで今回用意したのがスズキのボルティのリアホイールですね。グラストラッカーとかボルティのリアホイールは GN にポン付けできるみたいなんで、取り付けてみてバランス見ながらやっていこうと思います。それじゃあやっていきます。はい、ボルティのリアホイールつけてみました。ポン付けでしたね。スイングアームとのねクリアランスも問題なく入りました。でもやっぱフロントをね21インチになって長いサスつけてるんで、かなりバランス悪いですね。ちょっとね雰囲気見るために手持ちだったこの長めのリアサス、これクロスカブのね純正なんですけど、ちょっとこいつをつけてみてちょっとね車高の雰囲気を見てみたいと思います。はい、さっきよりね7センチリアの車高が上がった感じですね。かなりねバランス的には悪くないんじゃないかなと思うんですけど、やっぱりねスイングアームがちょっと短いんで、ここからね6、7センチぐらいロン水加工すればいいかなって感じですかね。ロン水加工した後にまたね車高を見てリアサスの長さ決めていく感じですかね。でちなみに前の車高は今ね突き出し極限まで上げて一番車高下げてる状態ですね。それじゃあねロン水加工やっていきます。
はい、ということでリア回りの加工完成しました。なかなかバランスも良くなったんじゃないかなと思います。本当はグラストラッカービッグボーイの18インチのリアホイールを使いたかったんですけど、中古で手頃な値段のものがね、なかなか見つからなかったんで、今回はボルティの17インチを使いました。あとはね、京都とかサスの硬さとかはね、走ってみてっていう感じですかね。それじゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。バイバイ。